離れて住む姉がね、免許を返納したんですよ。私も今は無事故だし、運転もできてるけどね。いずれは免許返納も考えないとって思ってるんですよ。今まで買い物とかのために運転していたのに、急にやめるというのは難しいし、かといって事故を起こすのも嫌だし、どうするべきか悩んでるんです。運転について考えていらっしゃるのは素晴らしいことですね。でしたら、交通事故を防ぐとっておきの方法をお教えしましょう。それは一体？それが晴れ晴れ運転。シニアドライバーの方が苦手としがちな場所や環境、状況を避けて事故を起こしにくい運転をすることです。まずは、運転は晴れた日中に。夜や雨降りで暗い時は歩行者などを見落としやすくなります。それに、強い雨の日はスリップする危険もあるので、運転はなるべく避けましょう。そういえば、この間は雨で道路の白線が見えなくなって、危うく田んぼに落ちそうになったな。車を使う用事は晴れの日に済ませておくか。次に、運転は近所のよく行くところまで。長時間や慣れていない道の運転は疲れて集中力が散漫になりやすくなります。運転は近所のお店などなるべく行き慣れたところにとどめましょう。若い頃は旅行も全部車で行っていたけど、電車や高速バスなんかも使ってみるか。それはいいですね。でも慣れた道でも油断は大敵です。ちゃんと安全確認しましょう。了解です。これ一回やってみたかったんだ。最後に、体調の悪い時は運転しない。具合が悪いのに運転すると、注意力が落ちたり、車の操作を誤ったり、最悪の場合、運転中に意識を失ってしまうなんてことも。無理はしないで、タクシーなどの公共交通機関を使いましょう。運転の不安をなくし、余裕を持って晴れ晴れした気持ちで運転する。これが晴れ晴れ運転の極意です。はあはあ、これなら今日からでも実践できそうだ。しかし、気をつけてと言われても、やっぱりうっかりミスは怖いな。姉さんもうっかりミスでアクセルとブレーキの踏み間違い事故を起こしてしまったし。なるほど。では、サポカー S を検討してみるのはいかがですか？サポカーとは、安全運転サポート車のことで、事故防止のために先進安全技術を搭載しているんです。わあ、先進技術。何やらかっこいい響きですが、どんな機能が？まずは、衝突被害軽減ブレーキ。前にいる車や歩行者を検知して、運転手に警告したり、自動でブレーキをかけたりして、衝突を防いだり、被害を抑える機能です。これは車の CM で見たことがあるぞ。ブレーキとアクセルの踏み間違い事故の対策には、ペダル踏み間違い時加速抑制装置。車の前後に壁や他の車がいる時にアクセルを踏み込むと、急加速を防いでくれます。サポカーの中でも、サポカー S と表示のある車についていますよ。車が急加速するとパニックになってしまうと姉さんも言ってたし、これは心強いな。
ちなみにサポートカー限定免許という免許もありますよ。サポカーの中でも安全が認められた車に限って運転できる免許で、免許返納する前のステップにしたい、家族に安全な車を選んで乗ってほしいと言われたという方におすすめです。サポカー S 乗ってみたいが、今の車は家族とのドライブにも使っていた愛着のある車だから手放したくないな。お持ちの車に後から取り付けられる安全装置もありますよ。ぜひ車の販売店やカー用品店に相談してみてください。よし、早速馴染みの車屋さんに聞いてみるか。ただし安全機能も万能ではないので注意は必要です。機能を過信しないでスピードを落として安全運転は引き続きお願いします。さっきの晴れ晴れ運転を基本に、いざという時にサポカーに助けてもらうのが良さそうですね。おっと、パトロール中だったのについ話し込んでしまっていいんですよ。悲惨な事件や事故がなくなるのが私たちの願いですから。もし今後標識の見落としや運転ミスが増えたとか、病気の影響で運転が難しくなったといった理由で運転を続けることに不安を感じたら、こちらの安全運転相談ダイヤル「シャープ晴れ晴れ」へ電話してください。一人で悩まずにぜひ相談してくださいね。ありがとう。よーし、運転卒業まで無事故を目指すぞー。